どうも、ウォーターズ砂健太郎です。島田です。今日丸亀に来てるよね。うん、なんかなんでここでオープニング撮るんだろう。で、シスさんが丸亀城行きたいって言ったけん来たんやけど、だってせっかく丸亀来たなら行ってみたいよねっていう。丸亀城めちゃめちゃさ、であのちっちゃいよって言ってたけどさ、マジででかいで結構でかい。でかい。うん、あの生駒近政って人がここ建てて、ハットってのが出されたんやね。で、そこの中で一国一城令ってのが出るんよ。だからこっち側を潰して高松城を残したいの。びっくりした俺。ボートチャンネル前の若松、あれグルメチャンネルだった。あれブラタモリ見てないの？あのブラタモリを参考にするのであれば早急に変えてください。多分ね、城好きの人相当これ好きなんじゃないかな。あのこれ城好きな人が見てるんじゃなくて、ボート好きなチャンネルなんで尺使いすぎね。今回丸亀に城攻略に来てるんやけども、ボートレース若松行ったよね。やった。でこれ実はねめちゃめちゃ面白くて、はい、若松と丸亀って同じ形なんやで、同じ海水なんやね、うんうんうん、なのに全く違う情報なんや。あ、若松と似てるけど似てないっていうこと。なるほどね。ってことは前2連勝したけども、これがついえるか、 それともまた連勝重ねれるか。そう、マナカナと思ったらマナカナじゃなかったよ。古いんよな。わかる。ザタッチか。あと誰がいたっけ。松尾博選手たちでしょ。松尾選手、うん、ボートは。でもあれなんやろ、ここからボートレース丸亀見えるやろ、それで来たんやろ。まあちょっと、いや俺それで聞いてきたんやろ。言ったじゃん、軽い気持ちで行ってみたい。なんか来たやん、聞いた。全然ないやんこれ。まあまあな坂だよ。わ、めちゃめちゃ綺麗。すごいな。荷物持ちじゃんけんしよっか。そんなわけするわけないや。最初はグッてけっぱい。マジ俺重いでこれ。どんだけ。あのこの靴の角度がすごいんよ。もう45度なんよ。アキレス腱が勝手に伸びる。チルト3度。うわーすごい。いやこれめちゃくちゃやばいやん。シムシティしてるみたい。やっと来たで、俺らの目的地。来たね。やばかいな。着いた。怖。これ。タロさん見て、あそこ。丸亀。レース場ある。ある？あそこあそこ。どれ？あ、あるね。あるある。本当に見えたんや。だ。写真撮っとこう俺。バナレとか何もわかんないな。ちょっとレースやってくれんか。タコ天が食べたいな。じゃあここ丸亀着きました。ここ見て、香川の選手、やっぱりいろんな強い選手もいたり。俺が一番推してるのはね、あのね、前から2番目のやつ、片岡選手。ボートレースってだいたい1レースに対して何かが起こる、大気コロイドとか事故転覆が 8% の確率で起こるって言われてるんだけど、千何走を全部それを避けて完走するのがこの選手で、もともとね自衛隊らしいよ。意外といるよね。浜田選手とかってもともと怪獣やし。うん。こんにちは。ちょ。ちょっと待って、3レースはお強すぎんこれ。だって一番人気でも39倍とかでしょ。どうしたんですか。いや、めちゃくちゃオッズが良くて、1が逃げた時のこれ逃げる確率58で、ね。今からやるんですか。これ買う？これ。ちょっと買いたいわ。これで当ててさ、その金で飯食おうか。ありだ。こんなにいいと思えた。これできます。じゃあ練習ない。本番みたいにやるの。練習ない。これでいきます。うわー、めちゃくちゃ綺麗。ほんとだ。この時間の丸亀めちゃくちゃいいやん。うわー綺麗だな。これ絶対夕日綺麗よ。いいじゃん、4番いいやん。4来てるんじゃない？4先回れることない？いや先回れる回れる回れる。え、やばいの来てる。4番。お、16万。ほらほら。満州だ。うどん食べ行こう。もっと違うリアクションあるやろ。やば。練習にしてはめっちゃ良かった。それ明日やで。明日使うんでかかった。でも練習もだいぶいい感じになったやん。シスさんが満州取ったけ。ねえ、太郎さん64。お、ここにあったんや。めちゃくちゃ綺麗やん。というかかっこよ、これ。こんなんやったんや。もうね、無双したエンジンなんだけど、
選手間でもすごい話題になってた。で、一回でも音聞いてみたかったんだけどね。なんかこれ生々しさがすごくて、やっぱこの傷とかまだやっぱちゃんと残ってるのがすごいね。もうこの下とかさ、あのオイルがやっぱついてたりとかさ、漏れてくるんやろね、そこら辺。55戦連続3連敗達成ってやばいで、確率で言ったら2分の1、まあ、ちょっと計算方法違うんですけど2分の1で、まあ、6点のうち1点が来る。でそれを2分の1 50% を55回連続引いてる。だから2の55乗俺の笑いと同じぐらいの精度があるってこと。そんくらい来ないってことよね。ごめんやん、落ち込まんねえよそんな。今日64号機で大喜利でもなんか俳句でも俺何でも言われたらもうパンと出ちゃうんよ正直。もうじゃあお題いくね。お題うどん。違うやないかい。見ました今の。これが2の55乗の実力ですね。だって普通の人だったら一発ぐらい入るもんね。入る。せやったせやった。俺ら何しに来たん。さんはなんかあんのやっぱ攻略情報。え、そこみたいなところがある。選手が入ってくる前のルーティンとか。誰が松井選手みたいにトントンって飛ぶねん。やるやん。例えばボートレースとかだったらよく俺は行き足行き足って言ってるけどね。ボートレース丸亀に関しては起こしが大事。起こし、選手がスタートの時の。そう、やっぱり潮の満ち引きが裏側から起こしの時にもろに波に取られちゃう。ゼロから加速する時。はいはいはい。行ったらあれやね、潮が下がっていく時に引っ張られるんや。そうだから起こしは一番見ないといけないレース場だよっていう風に言われてるから、もうグラグラってなってるのはもうこれスタート遅れるかもしれないなっていう風な思考をしないといけない。あ、そうなんや。ちゃんとまっすぐ進んでるなっていうのができていれば、あ、展示通りのスタートが来るかもしれないぞっていう風に考える。そのさ、ぐらつきどうせあれやろ、出産とかしかわからんレベルでまた言ってない。6点見る必要ない。ダッシュは早く起こすからいいんだって。スローに主に影響あるから見るのは3点だけ。まあ、俺のこれぐらいなんだけど、うん、太郎さんはある。ボートレース丸亀って実はボートレース界の常識を覆す水面なの。これまず知らんかったら結構大損すると思う。じゃあ逆に言ったら知ってる人だけ得する。そう、得できる。じゃあ触りだけよ。ほんとほんとちょっと干潮と満潮、満潮と干潮どっちが逃がしてる。満潮の方がポチャつくからスピードなくて俺は逃げると思ってる。落として回る、それがもう普通だよ。そうやろ。なんやけど違うってのは明日ちょっと話すわ。え、そんくらい違う。そうだ、もう知ってるか知らんかで全然違う。もうね、明日めっちゃ楽しみだから、この2人で来るのが楽しみなんだよね。俺1人じゃ分からんこと教えてもらえるでしょ。で俺も展示図れるとこうだよっていうのを教えることできるでしょ。ほんと明日が楽しみ。ちしまるやろ。また一応月チャンネル。やってるかなんてしまうけど、この間出したポータルサイトと AI、うんうん、この反響がものすごすぎて、そう、ね、俺めちゃめちゃエゴサするマンだよ、うんうん、そのサイトが出るまでウォーターズとか船健太郎って言ってもそんな出てこんかったけど、うん、今ウォーターズ入れたらこのサイト使って当たりましたとかめちゃめちゃ来てるよね。いやもうこれに関しては本当にありがとうございました。頑張ってきた回あったよね、うん、そこまでなんか感謝言われると思ってなかった、うん、私はその思いとは別に俺らが伝えきれなかったかな。いろいろ質問とかがあってどうやるのみたいなことがあったので、で説明したいことが3つあって、うん、でまず最初見ないけど、もうそもそもどこにサイトあんのってなってたよ、うん、概要欄を見てもらったらサイトに飛べるようになってて、うん、動画のタイトルのところ下のところをピッて押すの、ね、あ、そうそうそう、そうするとバーッと文章が出てくるから、まずその一番上にボーターズ AI とかサイトの部分があるからそのリンクをクリックする。そうすればもう飛べるよね。そこ毎回開くの面倒って人は LINE アットがあって、うん、その LINE アットを登録してもらったら、いつでもボーターズの情報が流れてくるって形で、うん、まあ、最悪 Google とかでもいいから、とにかくボーダーズ AI っていう風なキーワードを入れて検索すれば何かそれで検索してもらってもいいかな、うんうん、2つ目ないけどどういう量になるかが説明できなかった。あ、そうだったね。1ヶ月いくらみたいな、月額制じゃなくて1レースいくらみたいな感じになる予定で、うん、今日大村の8レース買おうかなと思ったら8レースを押した時にいくらってなるっていう形になってる、うん、そうだね。月額制だと使う人と使わない人で結構差が出てきちゃうってこともあるよね。俺らみたいに1日中毎日見てる人おらん。結局全部有料何回ってなってしまうけどね。ああ、そうだね。まあ、ただ無料の部分もあって、うん、1日の中で AI が厳選した数レースを無料としてこうバンと、そうそうそう、いつか有料になるとかじゃなくてもうずっと無料で使えるから、これはぜひ活用してほしい、うん、有料のとこは使いたい人だけ使ってもらって、うん、無料のとこだけ使っていくっていうのも全然いいと思う、うん、まあ、そうだね。ただね、これはもうギャンブルあるあるけど、うん、AI に乗ったからって絶対に儲かるってわけではないと、そうだね、105% 俺ら出してるけど、うん、日によって
落差があるけんな、うん、あくまで一つの武器として使うとして、ね、そうそうそう、それを俺らは楽しさとして伝えたいだけやから、うん、でこれ3つ目なんやけど、うん、使い方がわからない。確かに、うん、これめっちゃ思ったそうだよね。で俺らとしてはポータルサイトの方を開いて数値見たりね、うん、次にあの展開予想、俺ね実はちょっと言ってなかったけど、俺ここが多分一番いいデータやと思う。このサイトでまだまだできてないって言ってるけど、この展開予想の数字がすごい。その1号艇がどれくらいで逃げるとか、うん、3号艇がどれくらいでまくり出すかっていうのを AI が計算して出してる、うんうん、よくあるサイトってのは過去のデータ集めただけないけど、うん、ここの数値に関してはその選手がどんな時にか AI が計算して出してくれてる。これらを踏まえて、うん、俺らも解明を考えてるよね、うんうん、で最終的に AI の解明と見てどこに違うかを見つけたりする。そうだ、ね、で今こういった形で俺らも AI をどう使っていくかっていうのがめちゃくちゃ多分、うん、だから俺らのやり方が正解ってわけでもないと思う。あ確かに俺らよりもうまく使う人がおるかもしれないね。いやそれがね絶対いるんよ。もういる。ツイッター見てたらあるけど、このデータとここを合わせて自分で買ってますから的中率70超えてる人だよ。やばいなやっぱ人それぞれの自分の予想に合った組み方によって全然違うと思う。これめちゃくちゃ可能性を感じてる。なるほどね、使い方次第では 105% だってガツンと超える可能性だったよね。全然竹槍がマジで効かんけどこんな感じで、うん、まだまだこの予想の仕方とかもバージョンアップしていくし、うん、皆さんでやってほしい。で、まあ、これからももし分からんこととかね、あ多分あると思うから、そういう時はまあコメント欄に書くとか、情とかで会う時も、まあ、その時に直接質問してくれてもいいと思うから、そうやって答えていきたいと思ってるし、改善していきたいと思いますので、よろしくお願いします。どうしたんですか、ね、こんな朝早く。めちゃめちゃ待ちましたよ。この服装でも30分ぐらい待ってますから。やばいですね。香川といえば朝うどん行こうかなとそういうことですか。俺ら何もちゃんとしたことしてないんでしょ。うどん食うとか。シスさんにはまだ内緒にしてる。あ、そうですか。シスさん来てますかね。いや、俺は寝てると思う。西川に来たの。レースしに、レースに来たの。だからうどん食べ行きます。なんでこんな早く、だって12時とかでいいじゃん、うどん屋さんなんて。香川は9時に開くらしい。あかんあかん、そんなの。9時に開くよ。9時に開いて、しかも並ぶらしい。並んだうどんはね、格別らしいよ。並ばない。並ぶんよ。だって俺7時半ですよ、7時半。ハンドマの見てっけ。今ね、時刻8時半、あと30分。あの、もうすぐ徳山始まるけど、徳山でもかけとこうか。違うって予想しようか、徳山。何したんすか。釜玉。シスさん何したの。竹の日やと消えそうだか、なんだかおすすめを食べました。3人チーム、3人いるから。じゃあ、こちら、いただきます。食べれるものがないよ。あ、ほんま、これまったかい。あるわ、どん兵衛が一番やろうと思ってたら全然違った人気の理由がわかるね。並ぶ理由もわかるし、うどんに味がついて。ちなみに今9時なんよね。6時間どうする。これね、前回の若松のチョコレートと全く一緒。学ばないよね、集合が早い。あ、若松でも何したっけ朝。あれ、サイゼリアです。サイゼリアか。丸亀並ぼうか。早い。多分職員さんまだ並んでないと思う。誰も言ってない。じゃあ普通に小島してからもかも。どんだけボート好きいや長かった。ナイターレースの6時間は長い。めちゃめちゃ今日温度ちょうどいいやん。風も無風やし。うわ、いいね。ちょうどあったかい日で来てよかったね。今日のさ、写真撮ってきたんですが、うん、昨日の情報ここで出してる。情報で言うと、ボートレース丸亀は干潮満潮の考え方が真逆。
単調な時は普通一般的な考えは逃げにくい。そうだね。ないけどボートレース丸亀は逃げやすい。で今度逆にあの満潮の時逃げやすいんやけど一般的なやつはね、ボートレース丸亀は逃げにくい。データで出てる。出てる。真逆になってる。でそれってのはもう全部ここの水面の高さとかこのレイアウトが全部影響してる。そういうのがあってめちゃくちゃ難しい場だよってのは。実はもう昨日行った以外なんかあるの？ある。もうここのレース場が選手が何を求めてるかっていうのだけでもとにかく出足。じゃあ出足ってどう判断するのって言ったら直線タイム見ればいいから。あ、オリジナル展示タイム出てるもんね。そう、直線タイムがいいやつはやっぱり上がってくるし、悪いのはズルズル下がってくから、まず第一歩目はそこ見るだけでも全然違う。で起こしも大事だから、その起こしについては展示見ながら。分からんもんね今言われても。今日の攻め方はハンマンサーのギャップを狙っていく。であとシシさんのその展示のタイムとかを気にしていく。そうだ、これらを使って、うん、行こうか。もう展示始まるし見ようか。これね、今年はね2が悪いんだよね。ただ展示タイム、直線タイム1番ボケ出てるんだよね。2番がめちゃくちゃ出てるやん。これやめようかね。これどっちがいいか、まあ、ここで1回調整ってのもあるやし。あ、そうだね。インから変えない。変えない。展示見ると思う。ここイン逃げ成功率44だよ。そう、俺がここをもし一人で行ったら入らんのよね。あ、前付け動いてるね。前付け動いてる。まあ、前付けあったとして俺のデータがないよね。これ1号艇が農船番台券が入りにくい。あ、そうか。じゃあもうここは返す。ここ検しますね。一いけるかなと思ったけどやっぱ怖いもんね。4年目からやけど、いや、どうかな。とりあえず休憩しとこうか。そうだね。俺らここまでボート全然してないけどさ、視聴者の人どう思うやろね。マジでそろそろ本当に旅番組なんだよ。何言ってないの。俺視聴者やったら切れるけど、ボートやれやって思う。動いたね。入ろうと思ったら入れる。いいよいいよ。なんか違いあった？2号艇が全然起こし遅れてる。あ、遅れてんだ。加速度の話だから、これがフライングかどうかっていうよりもスタートで伸びていかない、届いていかないから切れるぐらい。いや、あれは切れるレベルだな。2番はタランケートもちょっとまずい。3号艇のフライングのかかりが良くて1番も悪くない。ただ5番動いてるんだけど、船自体は言うほど過失してるわけではない。もう次入ろうぜ。ちょっとなんか俺ムラムラしてきた。そうやりたいよね、ここね。船券買ってないけん、ちょっとなんか禁断症状出てきたけどさ。え、ごめんね。1逃げるって言った。1逃げるかもしれんし、逃げんかったら3番の一幕にみたいな感じかな。あ、そんな感じか。丸亀の特徴として干潮になっていく向かい潮の時って2コースが有利になってくるんよ、うんうん、だからね逃げた時って2が絡みやすくなったりとかしてて、うん、今回に限って言えば2コースの1着率 27% あります。あ、なるほど。5号艇が2コースに入ってて、うん、5の差しが決まりやすい条件になってるから俺は5号艇頭とかで行くのはいいかなと、うん、5号艇の差しがミスした時に他の手にもチャンスがあるぐらいだから。展示タイムがいいやつはどんどん積極的に入れていっていい、うんうん、6番が一番時計だけど、そんな6番はそんな感じじゃない。どうする。また剣？何この2日間全然ボートできんでさ、何しに来たんここに。撮影の時さ2人で買うからさ、ずっと1人我慢してさ、昨日もさ1日さミッドナイトオムラやったりとかしてもさ買ってないし、今日の朝のさ時計も買ってないしさ、何しにしてん。そうだよね。ここまで4レースまで何もできてないだよね。やろう、ここはやろう。買っていいっすか。そうやね、ちょっと安くするって言ってんのに。これ勝負していきます。いきます。ようやく買えました、はい、心が落ち着いております。だいぶ待ちましたね。今回この回目でいきます、はい、3番が良かったということで3アタマをまず買ってます。で太郎さんが5号艇が今2コースに入ってて、5号艇が刺した時の5アタマの2着に13で、3着に12134とこの6点ということで、全て12点各2500円の3万円で勝負していきましょう。さあスリットが揃うなら刺し、揃わんかったら3のまくり。さあ、これはどうだ、差しかな、狙うなら林選手、5号艇、ここ5、5、5、差しこい。さあ、3まくる、3まくる、まくった、決まった、よしよしよし、いや、決まった、待って、どうだ、決まった、決まった、よし、3まくった、だったら3号で行こう。さあ、ここ勝負、よし、あ、よしよし、残して、よしよしよし、1を持ってんだ、1持ってる、いやー、横で粘ったな、ちぎれる、よし、今いるから4番攻撃できん、よしよし、3号1でいい、そしたら OK で、ここ4号艇の差しに気をつけて、
刺しはマジで。いやこれ怖い。刺さってくるぞこれ。4番狙ってる。いやこれ刺さってない。刺さってない。いやマジでデッドヒート。そう閉めて。大作戦閉めて。ありがとうございます。ねこの4番手。ここ。ポンといて。ポンといて。ポンといて。一番逃げろ。いやどうこれ。いや届いてない。届いてない。いや届いてない届いてない。よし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 。さっきからねめちゃめちゃいい角度で入ってきてるよ。怖いよね。一番頑張れ。頑張れ。いや頑張れ。外気のかかりが良くて逃げんかったら3番の一幕に出てるかな。あ、そんな感じか。この出目もうちょっと出ていいんやけどね。そうだよね、本当だったらね。これ換気行こうか、まあ、一旦次また休憩して行こうか、あ、休戦出てる。あ、十分だ。ということで3万9750円9750円のリーク。よかった、これで禁断症状抑えれる。よかった。いやー1号艇心配だな。それ3号艇4号艇だって思いの声出てないんだよ。1号艇が逃げるんじゃないかと思ってた。普段5頭狙いたいって言わんやん。合勝率 13% あるよ。5頭も狙っていいんじゃない。刺してこい。5番入れ。いやーなんでやろ。いやこれさ5-1あったよ。あったびっくりした。よし、オッケー。チョイプラ、チョイプラか。チョイプラやね。そうだね、4番ぐらいかな。1号艇を逃げで俺は買いたいと思ってるんだけど、白カバ絶対買いたいような。1号艇が勝つ確率は 74% あるよ。高いよね。船健太郎としては逃げで行きたい。1号艇残せ。うわうわマジか。これ3、4、6。うわ、つうかそんなしかついてないんだけど。今俺ら負けてんの2万ぐらい。もう1レースかついて、こっから今イン逃げ決まらんかったけど、本当にイン逃げないで、このレース1から売れてないん。ただここに入ることによってみんな今日四国から脱出できません。みんなが階段でいいって言うなら俺は入りたい。このままじゃ下がるんでやるか。だってまだ2万しか負けてない。ちょっと行きますよ。実はここ見てもらって。そうだね、3番すごいな。3番はね、旋回半径が少ないんだよね。スムーズに押してきてる。早いんだよな、これが。でここ1号艇が勝つ確率が78あって、今日1高い。チシさんがイン逃げで行くってなら俺はここ勝負する。どうやった？イン逃げで行きたい。5番はもう転びそうになってるぐらいの状況。あ、そうなんだ。俺が注目したのが3号艇で、船足もだし、旋回半径の大きさ、小さくかつスピードを持って回ってるっていうのが3号艇っていうところもあって、13っていうのは俺はもう絶対買いたいっていう。測れたら13が来る確率32高い、めちゃくちゃ高い、うん、で12が来る確率が42。そしたらその1213でもう 70% ぐらい占めてる。そうだから、もうこれ逃げた瞬間にもうほぼ決まりない。もう軸なんて変わんなくて、23で3着どうするかって人が言って、獅子さんとしては切りたい手がおったよね。5番を切りたいってことになると2346やろ。ここまで意見がぴったし合うなら12レースあるけど、ここ勝負レースとして6点まで行けたけんが、ここからちょっと一回手伝いに行ってからか。メンスタイム3が良かった。でこれ5もいいけん7そうか。そうだね、1、2が売れてないけんな。全然1、2と資金配分してしまったら全然届くけん。そうだね。よっしゃ、逆転狙います。行こう。はい、勝負レース来ました、はい、このレースで俺らは逆転を狙います。で今回買ってきたのが1号艇の逃げで、でさらに獅子さんとしては何を言ったの。3号艇がもうめちゃくちゃいいだから3号艇絶対に入れようっていう話だったよね。ことだった。でデータ派としては1-2、1-3で行きたかったよ、うん、もう逃げた時はもう2-3でほぼ決まりますよっていうことでこの船券で、うん、で本当は獅子さん的には5切りたかったよね、うん、今回直線タイムがいい人絡むよね、うんうん、だから3着はもう流しました。でこれが当たると大体いくらになるんやったっけ。大体ね10万円超える。超える、うん、確実に逆転できるんで、うん、これで勝負します。
しゃ。そうです。逃げて。ここじゃ悪くない。スピード揃う。さあ、これ3位切れない。大丈夫。いや、大丈夫ね。スピード揃った。よし。めちゃくちゃ切れ。で、内側めちゃくちゃ有利になった。で、あとは1号艇が逃げて、2と3ついてきて。でまず1号艇逃げて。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 逃げた。これは逃げた。よし、逃げた。逃げたよね。逃げてる。逃げたよね。3号艇、3号艇。1号艇。1号艇頑張れ。よし。よし。オッケー。よし。で、2号艇が来たら激アツだよね。1、3。いいよ。よし。オッケー。1、3。めっちゃチャンス。2号艇4だけは引いちゃダメ。さあここは1、3で。頑張れ。2番。2号艇入れ。よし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 。いやこっちの方がいいよ。4がこんかったらいいけど、うん、とにかくもうでも2と6やりあとちょっと怖いよね。1、3。2でいいよ、もう2で。4はこんといて。4は、4が来てる。4は上がってる。4が来てる。怖い怖い怖い。1と2で。6でもいい。4じゃないことが一番大事。やりはんで、やりはんで、やりはんで、やりはんで。そう、外回して。いいよ、ちょっと危ない。オッケー。中西選手、うますぎやろ、あれ。6号艇や4号艇ブロックしたまま。1、3、2、よし、オッケー。あとはお使いくらつくか。500円以上ならもう利益確定してる。5倍以上やったらいいの。うん、利益確定だよ。そうか。よし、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 もう10万。10万。そんないってる。いってる。10万乗ってる。よし、オッケー。よし、さん今年よし、よっしゃ、勝った。よし、これめちゃでかい。で、ここ1号艇が勝つ確率が78あって、うん、今日1高い。俺が注目したのが3号艇で、出たからから1、3が来る確率32。めちゃくちゃ高い。いや、これさ、もう1点削れたんよ。そうだね。もで、バンバリできたんよ。結果で言うとそうだったね。そう、でも怖かったんよね。怖かったね。怖かった。よし、超えた。超えた。あぶねー。いや、普通にリンクしたもんね。結構初なんだ、これ。そうだよ。ということで、10万と3200円プラスです。よし、ありがとうございます。ありがとうございます。すいません。いや、これは本当にリンクしたから本気だったね。もうでも順位は早いよ。そうだね。はい、お疲れさんでした。お疲れさんでした。いや、勝ったね。勝ったね。ここまで粘った甲斐あったね。うん、今ね、4レースして3レース当ててるんよ。最初の2つがね、ちょっと渋かったよね。うん、的中したんだけども、オッズがちょっとね。そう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 。外したところも2万マイナスくらいになって、最後大逆転できた。うん、でも俺ら言うて、あんまぼーっとしてないよね、今回。この2日間めちゃくちゃ長かったよ。丸亀城登ったろ、うどん食べたろ、あと何した？おまけでぼーっとしてます。ね、もうなんかだんだん最近旅チャンネルみたいになってきてて、うん、いや俺いつか怖いんよ、ボートが2分しかなくなる、まあ、しかないっていう番組だ。なんかそれは断固として俺は止めたい。俺らってさ、関西とか中部は知ってるけどさ、うん、四国地方とか、うん、中国地方とか、うん、あと関東の方何も知らないし、なんかおすすめあったら教えてほしい。コメントとかしてもらったらありがたいんでお願いします。うん、まあなんだかんだね、旅行しましたけど4万5000円のプラスだったの。十分、もう十分すぎる。よかった。まあ超攻略できたかなと思います。ジェシさんが言ってたやっぱ特選タイムのページタイム、うん、あれめちゃめちゃ参考になってたし、うん、結構情報がしっかり使えるなと、うん、今日のね結果をこうやって満潮とかの図で出せば分かると思うんだけど、やっぱ太郎さんの言っとった傾向にもあるなと。なってるね。そうそうそう、その情報使えばボーターズと一緒にやってるようなもんになるから。そうそう、使ってもらえたら素直に嬉しいです。うん、ということで、今回もご視聴ありがとうございました。